今回は世界中から鳴りやまぬ角田裕毅に対する高評価、そして彼のルーツに迫ってみます。最大級の称賛、今シーズン特にシーズン序盤の連続11位と10位入賞、シーズン後半にはファステストラップ、ラップリーダーをマークするなど角田裕毅は活躍しました。その角田裕毅に対する評価は恐ろしいほど高くなっています。まず F1 の公式はこのように評価しています。彼はニック・デフリースの挑戦をかわし、リアム・ローソンに匹敵し、ダニエル・リカルドを上回りシーズンを終えた。彼はまだレッドブル昇格の領域に完全には到達していないが、ついに自分の実力を示し始めており、これまでよりも確実にステップアップへ近づいている。 F1 の公式は角田裕毅と3人のチームメイトの比較データも挙げており、角田裕毅のレッドブル昇格を激推ししているように感じます。以前もお伝えしましたが、角田裕毅と3人のチームメイトが同時に出場した時の比較がこちらです。この比較はマシントラブルなどを考慮し、2人が問題なく予選決勝を完走した時のデータの比較となります。まずデフリースとの比較です。スプリントシュートアウトを含めた予選の対戦成績は角田裕毅の10勝2敗、平均グリッドは角田裕毅の 14.4 に対しデフリースは 16.3 でした。スプリントと決勝を含めた対戦成績も角田裕毅の8勝2敗、平均順位でも角田裕毅が 13.5、デフリースは 15.6 と、全てのデータで角田裕毅はデフリースを圧倒していました。次に共に6レース戦ったローソンとの比較です。予選の対戦成績は角田裕毅の4勝2敗、平均グリッドは角田裕毅の 13.0 に対しローソンは 14.1 でした。スプリントと決勝を含めた対戦成績はローソンが2勝1敗と勝ち越しています。平均順位でもローソンが 13.6 で角田裕毅は 14.0 なので、数字的にはローソンが勝ったと言えます。最後はリカルドとの比較です。予選の対戦成績は5勝5敗のイーブンですが、平均グリッドは角田裕毅が 13.7 でリカルドが 12.8 と上回っています。決勝の対戦成績は角田裕毅が5勝4敗と勝ち越しており、平均順位でも 12.0 のリカルドに対し角田裕毅は 11.1 と上回っています。2人が同時出場を果たしたレースでの入賞回数は角田裕毅の4回に対しリカルドはわずか1回、その時の獲得ポイントを比較すると6ポイントのリカルドを15ポイントの角田裕毅が圧倒しているのです。3人合わせた予選対戦成績は角田裕毅の19勝9敗、決勝では14勝8敗でした。これらの数字を見ると角田裕毅は決勝と平均順位でローソンに敗れたことになります。シンガポールのオープニングラップで入賞圏内にジャンプアップした角田裕毅がペレスに撃墜され、そのレースでローソンが唯一のポイントを獲得していたので、あれがなければと思ってしまいますが、全体的に角田裕毅は3人を倒したと言えるでしょう。この角田裕毅を本場イギリスとアメリカのメディアは評価しています。イギリスメディアは独自のパワーランキングで角田裕毅を12位に選出、レッドブルとアルファタウリの5人のドライバーの中で角田裕毅はマックスに次ぐ存在だったと評価。同じくアメリカメディアも今シーズンのトップ10に角田裕毅を選出し、こう報じています。角田がトップ10に選ばれたのはかなり公平な結果だろう。グリッド上で最も遅いマシンの1台で17ポイントを獲得し、22レース中14回で Q1 落ちを回避したことなど、実力を裏付ける素晴らしいデータがいくつもある。このどちらも今シーズンのドライバーズランキング14位を上回るもので、角田裕毅の印象的な走りが正当に評価されていることが伝わってきます。このような外部の評価は間違いなくクリスチャン・ホーナーも目にしていることでしょう。もし来シーズンも同じような評価を得た場合、それはレッドブル昇格しかないということを示すのではないでしょうか。今では世界中の多くのファンやメディアは
角田裕毅のレッドブル入りを熱望していると言えるでしょう。全てはここから始まった。そんな角田裕毅は HRS のスカラシップを逃し、まさにレーサーを諦めるかどうかの崖っぷちに立たされていました。しかしレジェンド中島悟の目は角田裕毅の本質を見事に捉えていました。全日本 F4 に参戦していた角田裕毅は初年度に地方選手権を6戦5勝で制し、本シリーズも3位で終え、2018年からホンダの育成ドライバーに抜擢されました。その年から F1 ではホンダがトロロッソにパワーユニット供給を開始しており、角田裕毅にとっては最高のタイミングだったといえます。ホンダの推薦もあり、角田裕毅の存在はレッドブルのヘルムート・マルコが知ることになります。そのおかげで早速7月に行われたハンガロリンクでの F3 の合同テストに参加することができました。当時の角田裕毅は F3 のマシンはまともに走らせたことがないほど未知のマシンで、ヨーロッパのサーキットで走るのも初めてという状況でした。しかし当時参加していたレッドブル育成のダンティクトゥムのタイムを最終日に100分の4秒上回ったのです。当時のテストにはレッドブルの育成ドライバーが複数参加していたと言われており、当時育成ドライバーだったティクトゥムやユーリ・ビップスあたりが参加していたと思われます。当時のティクトゥムは参戦初年度の FIAF3 で堂々のランクトップにつけており、最終的にミックに敗れ2位でシーズンを終えたものの、その年のマカオ F3 ではポール2ウィンを成し遂げるなど、当時の F3 では世界トップクラスのドライバーでした。そのティクトゥムを1歳年下で F3 での経験がほぼなく未経験サーキットで上回ったということが非常に大きかったのです。この時のヘルムート・マルコは探していたものをついに見つけたかのように目の色が変わったといいます。たった1回のチャンスをつかんだのは当時18歳だった角田裕毅自身です。これが F1 ドライバーに求められる絶対条件なのかもしれませんね。その後角田裕毅はレッドブルの育成ドライバーになり F4 を制しヨーロッパに旅立っていきました。そこから現在に至るまで角田裕毅がチームメートに明確に負けたのは F1 初年度と2年目のガスリーだけでした。しかし2年目にはガスリーに肉薄し多くの可能性を示しており、それ以外のチームメートには勝ち続けているのです。2年目には成績不振が原因で一時はシート喪失の危機に立たされていました。それを助けたのがチーム代表のフランツ・トストさんでした。トストさんについて角田裕毅はこう語っています。フランツがいなければ僕はここにいなかったと思います。彼はレースごとに僕にたくさんのアドバイスをくれるんです。悪い時も良い時も僕たちは喜びや悲しみを分かち合いました。彼は常にチームにとっての最大のサポーターなんです。1年目僕が苦しんでいたシーズン前半もトストさんは僕ならできると信じてくれました。そういう充実したバックアップがなければドライバーとしてこれほど成長することはできなかったと思います。彼がいなければ僕はおそらくもっと急いでしまって進むべき道を見失っていただろうと思います。もしホンダとレッドブルが提携していなければ角田裕毅という逸材はヨーロッパに知れ渡ることはなかったかもしれません。そしてヘルムート・マルコの目に留まらなければトストさんがいなければなど、角田裕毅は最高のタイミング人材に恵まれたといえます。しかし今後ホンダとレッドブルが分かれれば同じようなサクセスストーリーもなくなります。そうなると日本で育った逸材は完全に埋もれてしまう可能性があります。やはり F1 には純国産チームが必要ということを示しているのではないでしょうか。それでは次回のクレアの衝撃をお楽しみに。